したら困りますね。まあちょっと頑張ります。パンチで桃缶とかすごい痛くなりました。膝食らったぐらい。女子でこんなに強い人がやっぱいるんだって。今まではこう UFC 出てる人とスパーリングすることもないし、なんかそれを自分で体感して同じ人間とは思えなかったですね。それぐらい強い、びっくりしました。